ご視聴ありがとうございます。今日はもう釣りをして上がってきました。いつもの堤防に久しぶりに来ました。ここ前2週間土日で、小型船舶1級の免許を取得してきました。無事に、取得することができました。免許の方は連休明けぐらい、9月の末ぐらいに来そうなので、それからオフショアの船さえあれば、出ていけるかなっていう感じなんですけど、またそれはそれで、やっていきたいと思います。今日なんですけど、たまたま仕事が休みになったので、いつもの堤防に久しぶりに様子を見に来ました。ちょっとこう例年よりも水温が高かったり、いろんな海の状況も違っていたので、青物の図鑑がどうなのかなっていうことで不安に思っていたんですけど、なんか姿を見ることができたのと、悔しい思いも今日はしました。次回につなげたいと思います。そんな模様をどうぞご覧ください。